台風の特徴や警戒点について気象予報士の国本さんです。はい、この台風21号の特徴はまず非常に強い勢力で4日火曜日に日本に接近上陸の恐れがあるということ、さらに日本付近で急に加速するということです。あさって4日から5日にかけては、一気に北上するんですね。そうですね、このため急に雨や風が強まりそうです。広い範囲で大雨だけでなく暴風にも警戒が必要です。